仲間に加えた妙者討伐軍。その奪旗の過去に渡ることで、ついに世そこは妖者によって誰の命も失われていない世界。全ての英雄が生きて世を乱す奪旗や、しかし今の討伐軍は奪旗を守る立場にある。すなわち全ての人、時を超える力のこと、滅亡に向かう未来のこと。無条件でそれらの話が受け入れられるとは考えられない。私の過去にようこそ。いきなり敵に囲まれてたりして。そうか、ここでの俺たちの敵は人間って。お二方とも、この時点ではご健勝の様子。いや、まあそうなんだが、さすがに敵に負け。あ、そうそう、私の記憶だと途中で怖い人が来たはずだから気をつけてね。とにかくこの状況を切り抜けなければ、たとえ芝一族の方々と戦う。今竜は雲を得た。ダッキとそれに組みする者どもを撃て。いやん、宗師さんからやる気満々。皆さん、私をしっかり守ってね。父上、兄上、宗師さん、さすがにこの状況めんどくせえ。ナタとやら、ダッキは追い詰めてやったぞ。捕らえたいのなら勝手に行くがいい。言われなくても勝手にするよ。人間は足手まとい。おいら負けちまっただ。守りを固めろ。やあ、見事な防衛でした。華麗に反撃へ転じるのです。戦場に迷い込むと突っ切るしかないか。調査、ついてこられるか。大丈夫です、王政様。どこまでも、どこまでも、お供いたします。なんだ貴様。邪魔だよ。バカが、この俺が。逃げろ、挑戦。王政様、あんたも邪魔するの。挑戦、挑戦。これ以上は体が持ちませんわ。申し訳ございません。何だこの連中は。まだダッキに従っているとも思え。俺が。ダッキは、ああ、そこか。これほどの力を示すとはな。強い信念に裏打ちされているよう。
ことがある。ああ、怖い人が来ちゃった。皆さん、頑張って抑えてね。スサノオ様のお力はまさしく無双、とても太刀打ちできるものではございません。あのお方との戦闘は回避くださいませ。スサノオ、言われた通りダックは抑えてやった。あとは自分たちで片付けるのだ。このまま進軍を許すわけにもいかん。追跡、ここから始まったんだって。僕が人間にも言った。そっか、何かの間違いだよ。なれの奮闘を認め、ここは引いてやろう。邪魔者の排除は完了。それじゃあ、一気に前線を押し上げちゃえ。なかなか、いや、最高だ。俺だからお前と一緒は面白い。ダッキに組みする者とは、お前たちか。どれほどの凡人かと思ったが、やはり、ただの凡人ではなかった。なんと気品が溢れる武器、その眩しさが憎い。ダッキと手を組む者たち、その正体は救いがたい武者、あるいは我らの知らぬことを知る者。遠近の刃よ。武者の集まりとも思え、この者らの目的知る必要がある。お疲れ様。これであなたたちも人間の敵よ。やれやれ、この先も面倒なことになりそうだ。いたしましょうか。気を使わなくていいのよ。これは私のお仕事なんだから。さようでございますか。では失礼いたします。どうも。義を貫き進むのみ。父上も宗妃様も何にも言わずに行っちまったの。やっぱりこの時代の人間を全部敵に回さ。そうでもなさそうだ。おい、滅台。宗妃様と父上の指示だ。お前たちに力。宗妃らは義の中枢を担う立場に、君主たる曹操が貴様たちを認めぬ以上、今後も敵対せざるを得ない。代わりに俺たちが協力する。宗妃様と父上がお前の言葉に重きを置いた赤、せいぜい期待に応えてみせる。将、両夫と朝鮮が戦場にいたようだが、知らぬ間に姿を仲間にする術があれば戦力として期待でき。妖者の出現を防ぐためにはある場所へ行かないといけないの。オロチ様の居城古市城よ。というわけで、芝生さんたちはしっかり私を守ってね。馬長さんと半兵衛さんは邪魔する人たちをやっつけちゃって。邪魔する人っていうのはお友達だと思うけど。それじゃ頑張ってね。
かったら